もよく見るよ。ところで、どうして塩辛トンボっていうか知ってる？知らないな。塩辛と関係でもあるの？言うと思ったよ。でも、普通はそう思わない？まあ、それは否定できないかもね。そうでしょ？でも本当は、胸から腹の白い粉状の色合いが塩を吹いたように見えることからだよ。ちなみに、その腹のあたりが実際に塩辛いからという説もあるけど、おんちゃんは食べたことがないからわからないのだ。じゃあ、今度食べてみたら？さて、そんな塩辛トンボで入門した人を紹介するよ。もしした。塩辛五郎さんだよ。あれだけ塩辛と関係ないと言っていたのに、塩辛ご飯を食べているよ。たまたまだよ。塩辛五郎さんは、仕事の合間に立ち寄ったお店で、一人で食事をするのが大好きなのだ。どこかで聞いたことがあるような気のせいなのだ。